結局できる時間あったじゃんということでね、皆さんも振り返ってみたら確かにできる時間あったんじゃないかなって感じること多いと思うんですよ。例えば速稼塾にはあのプレミアムっていうね FX 専門のコースがあるんですよね。まあ講師を中丸トレーダーって方をお迎えして、完全に専任でやってもらってるんですけども、これね去年の6月からスタートしてるんですよ。で、FX を学んだ方、そして勝てるようになった方、力をつけた方結構いらっしゃる中で、結局1年間ね、この8月が終わりに差し掛かった時までプレミアムの教材は買ったんだけども手をつけてませんとかね、やる時間がありませんでしたって。いや、1年間時間がないんだったらこれからも時間ないですよって話になっちゃうんですよ。で、ここで、ね、問題なのはおそらく時間がないというんではなくて、この優先順位を変えてないってことなんですよね。うん。で、結局今までの不満の多い暮らし、不満の多い収入、不満の多い人間関係を最上位に置いて、そして FX で新しい世界を作るっていう風な、こんなチャンスのあるね旅路っていうのを下の方に置いてるんですよ。これを入れ替えないといけないんですよね。急に入れ替えることはできませんけども、少しずつ入れ替えていく、時には入れ替えていくって、こういう風な少しずつの作業が継続する時間を作るんではないかなと思うんですよ。毎日 FX を毎朝ね、私もやってますけども、朝10分はかけてないんですよ。まあ、ですので5分早起きして FX をちょっとやるだけでも1年間で相当な積み上げになると思いますし、まあ、それがねできなかったら、じゃあ毎日1時間の余剰時間作ることはできないと思うんですよね。まずは最初の5分とか10分の余剰時間を作る訓練をすると、その余剰時間の中で一つ一つ一歩一歩積み重ねていく、もしくは動画の一本でも作ってみるとかね、ブログの1記事も書いてみるとか、 SNS 投稿を一つでもやってみるみたいなことから始まると思うんですよ。で、私もね同じような考えを持っていて、最初に不慣れなメディアってそれはさすがにね量産できないですよ。最初は少しずつですし、ほんのちょびっと触るぐらいとかね、最近でしたら私車をね、トランザムをよくこうボンネット開けていじるようにしてるんですけども、最初はボンネットを上げてこうやって眺めるだけですよ。で、毎日眺めていくとだんだん見ることに慣れてくるんですよね。まあそうしていってだんだん脳に染み込んでいって手を出そうかなって形になります。で、一つのキャップを開けると、そのキャップを開けることにはだんだん慣れていくんですよね。そういうふうな一歩一歩ですよ。意味が分かんないけど作業をやってみたとかっていうね、そういうことを繰り返すことによってだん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 身近になっていって、問題が具体的になっていて解決が具体的になっていくっていうことだと思うんですよ。現在私はですね、トランザムの話恐縮ですけども、エンジンをこうアクセルを吹かしてエンジンルームにね、こうなんですかね、ワイヤーが伸びてるんですけどね、その仕組みが分かったんで、これがもし壊れた時はどうすればいいのかなとか、アクセルを踏んでもエンジンがかからなくなったら、まずはここを疑ってみようと。で、ここで問題があったら解決ができるぞってことで一歩進んでるんですよね。本当に1ヶ月前の私では想像できなかったですよね。車のボンネット開けたことがなかったわけですから、本当にね、これからもね苦手分野をどんどん得意とするために慣れていくっていう時間を意識して持とうかなと思います。そうなんですよね。本当に最初の5分とか10分、そういう短い時間を自分の情報発信ですとか FX ですとか苦手分野にこうすり合わせていくところから、だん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 世界が広がっていくんじゃないかなと思うんですよね。そしてもう一つね、ザイオンス効果ってことを今日はお話ししようと思います。ザイオンス効果ってのは何かっていうと、自分に危害を加えられない限り、会えば会うほど、見れば見るほど、触れば触るほど、それに好感を持っていくっていう人間のね性質なんですよ。そうなんですよね。私たちは見るものとか聞くものっていうのは繰り返し繰り返し見てると慣れていくっていう作用が生じます。なんで慣れていくかっていうと、ここのね脳のシナプスっていうのがどんどんつながっていくんですよ。それで見慣れたものっていうのには親近感を覚えて嫌悪感を持たないようになっていくんですよ。だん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 そういう風になっていきますんで、 FX にしても YouTube にしてもですね、なんとなく苦手感があるって方は、苦手感をまずなくすために触れていくってことから始めていけば継続につながっていくんではないかなと思います。継続をねしなければならないのか分かってるけども継続できない、そういう風な仕組みの第一歩っていうのを今日お話してみました。